末、堀口恭司選手対朝倉海選手の試合、これ見た人も多いと思いますけど、まあ、見事なカーフキック、まあ、カーフへのローキックで、まあ、しっかり踏み込んで効かせて、まあ、いい蹴りでしたね。ということで今日は蹴りの威力を強くするワークアウトを紹介します。まあ、蹴りをがっつり強くしたい人、または、まあ、足腰の筋力を強くしたり、まあ、体幹バランス能力を上げたい人は参考にやってみてください。最初は足の筋力、爆発力、スピードを高める種目です。ダンベルもしくはケトルベルを胸の前で構えて、まあ、ゴブレットスクワットでもありますね。で、通常のスクワットとの違いで、一瞬でボトムポジションまで行ってからジャンプします。これを5から10レップで2、3セット行います。背中が丸まったりしないようにしっかり体幹引き締めて、まあ、反ったり丸まったりしないようになるべくまっすぐの状態を保ちながら行ってください。あと、まあ、スクワットの際はしっかり、まあ、いつも言ってますけど、つま先と膝の向きを揃えるように膝が内に入ったり外に行くと膝負担がかかって、まあ、怪我や痛みが出る原因になってしまうので、注意してください。次はスケータージャンプ、まあ、蹴りの時は片足になったり結構やっぱりバランス、そして体幹ぶれない軸が重要になってくるので、ただ単に足の筋肉だけじゃなくしっかりそういった部分も伸ばしていきましょう。これも胸の前で、まあ持ちやすいものダンベルでもいいし、もちろんケトルベルでも大丈夫なんですけど、5キロのメディシンボールでやっていきます。これは片足で立って、やや前傾したところから、左右にジャンプしていきます。この時、体がぶれてバランスを崩さないようにしっかり、注意しながら行ってください。重心を常に移動させながらやってもいいし、一度ピタッと、止まってやる方法も効果的です。より体幹やバランス重視なら後者、そして連動性重視であれば前者の方でやってください。もちろん両方1セット2セット分けてやっても大丈夫です。これは 1,2,3,4 でだいたい10から20レップして、まあ、これも 2,3 セット行ってください。次はスタンスデッドリフトです。自分のスタンス構えこの幅でを行っていきます。大体バーの真ん中中心の位置に立って、これも背中が丸まらないようにしっかりまっすぐ保った状態で
腰を落として、バーをしっかりグリップして、上げます。足の筋力意識しながら行ってください。で、左右差が出ないように、まあ、オーソドックスであればサウスポーの方も、サウスポーであればオーソドックスの方もしっかりやっていきましょう。これは5レップ前後で2、3セットと思ってください。まあ、比較的重たい重量がいいんですけど、なるべく軽い重量から徐々に始めて、まあ、大体通常のデッドリフトで上げれるマックスの半分より下ぐらいでやってみてください。まあ、怪我しないようにしっかり背中が丸まらないようにまっすぐ保った状態で、こうなると脊柱が非常に負担が大きくなるんで、まっすぐ保ったまま腰を落として上げていきましょう。どうしても背中が曲がってしまう場合はもう曲がらない重量まで落として行ってください。まずはレンズを高めてフォームをしっかりと行えるようになることが優先です。まあ、ダンベルやケトルベルでやると非常に簡単に行うことができるんですけど、なかなかこう重たい重量を用意するのが難しいんで、まあ、軽いのでやる場合は、レップ数を増やして、スピード重視で行ってみてください。最後はロシアンツイスト。まあ、蹴り関係ないじゃんって思う人もいるかもしれないですけど、そんなことなくて、しっかりひねりながら、体幹を鍛えていくことができるん で打撃の威力を上げるにはこのコア、腹筋、体幹部分の強化、これが必須となってきます。それをしっかりこうひねりの動きで、鍛えることができるんで、打撃力向上に役に立ちます。これも5キロの別心ボールを持ってやっていきます。ない人はダンベルとかケトルベルで大丈夫です。きつい人は足を床につけた状態で行ってください。腹筋コアの強い上級者は、背中、背筋をまっすぐ伸ばした状態で行っていきます。
はい、今日紹介するのは以上です。まあ、蹴りを強くしたい人はぜひ挑戦してみてください。ご視聴ありがとうございました。